兄嫁は信じられないほど常識がない。兄嫁の妊娠が発覚した際、兄嫁の実家ではなく、兄の実家、つまり私の家で一緒に住みたいと言い出した。両親も私も不思議に思っていたけど、両親からすると初孫だし、兄は仕事で出張が多いから、妊婦の兄嫁のサポートも必要になるのはわかるけど、一緒に住むのはどこか納得がいかないところもあった。つわりがひどいということだったので、体調が悪い期間の限定で住むことになった。一緒に住んで分かったのだが、兄嫁は居候のくせに全く家のことをしないクソ野郎だった。ある日、部屋が散らかっていたので仕方なく私が掃除をすると、信じられない事実が発覚した。そして、兄嫁が自分の実家ではなく、兄の実家を選んだ理由が分かった。これまで家でめちゃくちゃしてくれた兄嫁に対して、両家の揃った時に公開処刑をして、その後、悲惨な人生を送ることにしてやった。私の名前は夏希、26歳の独身で実家に住んでいる。私には3歳年上の兄がいて、クールビューティーな人をお嫁さんにもらっていた。兄嫁は身長が高く、スラッとしていて、かなりの美人だ。ただ、これまでに何回か会ったことがあるけど、愛想がないというか、どこか冷たいような印象で、私はどちらかというと苦手なタイプだった。兄が結婚してから2年が経った時に兄嫁の妊娠が発覚。兄は喜んでそのことを報告してくれた。私は兄嫁が苦手だったからか、妊娠は喜ばしいことなのだが、心の底からお祝いしたいという気持ちにはなれなかった。ただ、兄も両親も大喜びだったのはよかった。兄嫁は現在、妊娠3ヶ月らしく、つわりがひどいみたいだ。そして、兄は相変わらず仕事が忙しかったり、出張も多い。兄は、奥さんが心配ということで、実家で一緒に暮らしてサポートしてほしいと言ってきた。それを聞いた両親と私は、頭にハテナマークが浮かんだ。普通は自分の実家に行くのではないだろうか。里帰り出産で、義実家に行くような人は今まで聞いたことがない。兄になぜ奥さんの実家ではなくて、うちなのかを確認すると、兄嫁の希望でそうしてほしいとのことだった。兄嫁は明確な理由は言ってないらしく、とにかく兄の実家の方がいいと言っている様子。兄も両親も私も不思議には思っていたけど、兄が仕事が忙しくて出張も多いから、両親はどこか引け目を感じているところがあるみたいだったので、つわりがひどい時だけでもサポートできたらと思い、期間限定で受け入れることにした。その後は、兄嫁の体の様子や、兄の仕事の状況に応じて、一緒に住んでいくのか考えるということに。そして、兄嫁と一緒に住むことになり、新しい生活が始まっていった。兄嫁はお世話になるにもかかわらず、相変わらず愛想もないし、言葉も冷たいし、礼儀がなっていない感じの印象だった。兄嫁は以前、兄が使っていた部屋で生活することになったのだが、私が休みの日にはメールを使って部屋にあれを持ってこいとか、これを持ってこいとか指示してくる。なんでそんなことをしないといけないのかわからなかったので、自分でできることは自分でやったらどうですか？私は妊婦なのよ。ストレス与えないで。妊婦ということを盾にして何でも要求をしてくる。私が仕事の日には専業主婦の母にメールで指示していたようだ。母は自分も妊婦を経験しているし、つわりもひどかったみたいなので、一部兄嫁の気持ちはわかるということで、できるだけ兄嫁の力になろうとしていたみたいだ。ただ私は兄嫁の行動で理解しがたいものがいくつもあった。まずは、つわりがひどいと言っていた割には、私が家にいる時にはそんな様子は全くなく、自分の好きなタイミングで出かけて行ったり、好きな食べ物を買ってきて好きなだけ食べていることだ。それに、いつも兄嫁の分のご飯も作っているのだが、その前に好きなものを食べていたら、平気でいらないと言ってくる。
前日に食べたいもののリクエストを聞いてそれを出したとしても、気分が変わったと言って一切お箸をつけないこともあった。さらにリクエストでマグロのお刺身が食べたいと言い出した時は、この人は何を言い出すのだと驚いた。私は栄養士をしているので、そのあたりのことについては少し詳しかったので、兄嫁に教えてあげることに。マグロは他の魚と比べると水銀の含有量が多いと言われているので控えた方がいいですし、そもそも生魚は食中毒のリスクがあるので、妊婦さんは食べないのが一般的ですよ。と親切心で伝えると、これまで見たことないくらいの目つきで睨まれることに。せっかく心配して言ってあげたのに、損した気分になった。私は睨まれたから、食べたいのであれば、明日は仕事が休みなので買ってきますよ。と言うと、そんな食中毒になる可能性があるもの食べさせるなんて信じられない。と言い出したのだ。兄嫁が妊婦じゃなかったら殴りかかっていたかもしれないくらいの憎悪の念を抱いた。兄嫁が部屋にいる時には、兄嫁の愚痴を散々母に言っていたのだが、母は妊婦になるとホルモンのバランスが崩れて感情的になったり、感情のコントロールが難しくなることもあると教えてくれた。私は妊婦の経験なんてしたことがなかったので、そんなことを知らず、一方的に兄嫁を悪者扱いしてしまったことを少し反省した。母はいつも冷静で、兄嫁に対しても優しく接しているところを見ると、母に対して尊敬の念を抱いた。兄嫁との生活も1ヶ月くらいが過ぎたので、体調が良くなっているのなら、住み慣れたお家に帰ってみてはと提案したのだが、まだつわりがひどいのよ。体調の悪い妊婦に対して、よくそんなことが言えるわね。いきなり反撃を食らうことになった。ただ、私は兄嫁の機嫌が悪い時は遭遇しているけど、体調が悪そうな時には遭遇したことがない。私の部屋と兄嫁がいる部屋は2階にあって、いつも YouTube の音声が聞こえてきたり、誰かと電話している声が聞こえていたので、完全に体調は良くなっているものだと思っていた。おそらく母が優しく接してくれるので、それに甘えて楽して暮らしたいという魂胆なのだろう。一人で家に帰ると全部自分で家事やご飯をしないといけない。それが面倒なので、つわりを盾にして住み着いているのだと考えていた。私が兄嫁に対してイラついていたポイントは他にもあって、それは家のことに関して一切何もしないことだ。前に兄嫁の部屋のドアが開いていた時に中が見え、ゴミが散乱していた。自分で好きなものを食べて、その容器などはそのまま放置していたのだ。最近、家が少し臭いって感じていたのは兄嫁のせいだった。少しくらい部屋の掃除したらどうですか？匂ってきて迷惑なんですけど。それに、住まわしてもらっているのに、一切家のことやらないのもどうかと思いますよ。なんでそんなことをあなたに言われないといけないの？私は妊婦なの。それにつわりもひどいの。私にストレス与えると余計に悪くなるから黙ってて。つわりがひどいって言ってますけど、これまでに体調悪そうなところ見たことないですけど。あなたがいない時に体調崩しているのよ。ああ言えばこう言うという感じで、いつも何かと言い返されてしまうのにもうんざりしていた。ただ、兄嫁の部屋の匂いと汚さには我慢ができなかったので、兄嫁が出かけるタイミングで掃除をすることに。臭い部屋の中で掃除するのは大変だったけど、1時間くらいも掃除をするとかなりきれいになった。私は掃除をしている時に兄嫁の母子手帳を見つけたのだが、プライバシーもあるので見ないようにしていたけど、掃除を終えて部屋を出ようとすると、どうしても母子手帳が気になったので見てしまったのだ。すると、そこには信じられないことが記載されていた。兄嫁から聞いていたことと違ったので、最初は理解ができなかったけど、兄嫁の性格を考えるとあり得るかもしれないと思ったので、兄にすぐメールで確認した。
兄嫁が家に来た時は妊娠3ヶ月と言っていた。そして兄嫁が来てから1ヶ月ちょっと経っている。しかし母子手帳の出産予定日を確認すると、現在は妊娠5ヶ月のようだった。聞いていた期間と1ヶ月違っていた。その時期の兄の仕事の出張状況について確認したのだ。すると、兄嫁が妊娠したと思われる期間は、兄が1ヶ月ほど地方に出張していたことが分かった。なので、兄嫁が兄が帰ってきたくらいのタイミングで、妊娠したと嘘をついていることが発覚。それが分かった瞬間、兄嫁を許せない気持ちでいっぱいになった。なんで浮気して妊娠したやつの面倒を見ないといけないんだという思いが溢れ出たけど、こんなことすぐに両親や兄に相談することなんてできなかった。万が一、私の勘違いで、本当は兄の子供かもしれない、という可能性もあると思っていたこともあり、打ち明けられないでいた。私はその事実を知ってから明らかに元気がなくなっていて、3日くらいすると母が心配し、元気がない理由を聞いてきた。ちゃんと真実を言うのか、黙っておくのか迷ったけど、これからのことを考えると、ちゃんと言わないといけないと思ったので、母子手帳のことについて打ち明けることに。さすがの母も驚きを隠せなかったようだったけど、すぐに冷静になり、今度全員で話し合わないといけないわね。と言い出した。母は表面上、冷静を保とうとしているけど、内心は腹渡が煮えくり返っているのを感じ取った。たまたまその週末は兄が実家に来る日だった。母は兄に、兄嫁の義両親にも話があるから、一緒に来てほしいと伝え、一緒に来ることになった。ただ、兄嫁にはそのことを内緒にしてほしいということと、それなりの覚悟を持って週末に来てほしいと伝えた。兄はいつもと違う母の様子に何かを感じたのか、深く聞くことはなく、母の言われた通りにした。そして週末、兄が義両親と共にやってきた。そこに兄嫁を呼んできて話をすることになり、私が呼びに行くと、いつも通りに不機嫌に対応され、なんで行かないといけないのかと聞いてきたので、あなたの両親も来ていて、これから大事な話があるそうですよ。と伝えると血相を変え、すぐにリビングに行く準備をし始めた。ようやくリビングに全員が揃った。かなり重たい空気が漂っていたところ、母が口を開いた。あなた今、妊娠何ヶ月かしら。今は4ヶ月が経った頃ですが。じゃあ、母子手帳見せてくれる？なんでですか？見せる必要はないです。本当に4ヶ月なのか確認しないといけないので。母さん、どういうことだよ。ちゃんと妊娠4ヶ月だから間違いないよ。あなたは母子手帳をちゃんと見たことある？そういえば、仕事で忙しくて見たことなかったな。じゃあ、私が妊婦さんの代わりに取ってきますね。勝手にそんなことしないで。兄嫁の声は無視して部屋に行って取りに行き、全員がいるリビングに戻って、出産予定日を考えると現在妊娠5ヶ月ですよね。これはどういうことですか？そこから夫も義両親も兄嫁に詰め寄る。私は兄に5ヶ月前の出張の状況を改めて確認して、それを聞いた義両親は大激怒し、義父が兄嫁に往復ビンタを食らわせた。兄嫁は5ヶ月前に兄が長期の出張ということで、家に一人になるということで実家に帰っており、その時に帰りが遅い日が何度もあったそうだ。義父はそれを思い出したようで、その時に不倫したことを察知したのだろう。義父がもう一度往復ビンタすると、母が義父に対して、それ以上殴らないように制止した。そして、母が兄嫁から詳しい話を聞いていった。不倫相手は元彼で、その元彼はちゃんと働いておらず、全然お金がないため、元彼との結婚は諦めて、収入が多く、出張が多くて、
隙のある兄を結婚相手に選んだそうだ。これを聞いて兄はさらに怒り出したのだが、そのタイミングでまた義父が兄嫁に往復ビンタ。兄嫁のほっぺたはすでに真っ赤になっているのだが、兄嫁はこの後に及んで謝る気配は全くなく、自分は悪いなんて思ってもいないという態度を続けている。義父は兄嫁を往復ビンタした後に土下座して謝ってきて、それを見た義母も一緒に土下座してきた。でも私たち家族は義両親の土下座を求めているわけではなく、兄嫁の心からの謝罪を求めていた。しかし兄嫁は義両親の土下座を見ても謝る気配は全くない。お前とはもう離婚だ。慰謝料も請求するからな。なんで離婚なのよ。子供はどうするのよ。どこまでも自分のことしか考えていない。義父は離婚も慰謝料も受け入れてくれ、責任を持って慰謝料を払うと言ってくれた。兄嫁はお金がないようだったので、義両親が慰謝料を立て替えることに。兄嫁はその後、兄嫁は義両親から勘当され、子供の本当の父親である元彼には逃げられ、もうどうしようもない状況に陥った。風の噂によると、兄嫁は美貌を生かしてパパ活的なことをしていたみたい。ただそこで危ないパパに遭遇し、かなり危険な目にあったらしい。どうやらあっち系の人に捕まったようだ。落とし前をつける関係で兄嫁は夜のお店で働かされているようだ。もう兄嫁がまともに生きていくことはできないだろう。一方兄はというと、今回の離婚騒動で一時はかなり精神的に落ち込んでいたけど、幸いにも仕事が忙しく、落ち込んでいる時間は短く、今も仕事に追われている。私から見ても兄は結構いい旦那さんになると思うので、次こそは兄を大切にしてくれる人が結婚相手になることを願っている。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。毎日更新いたしますので、明日も見てくださいね。